ちょうど撮影してたらカルディのネットショップで購入したのが届いたので、ちょっと購入品紹介をしようかなと思います。
カルディが最寄りにあったことが今までなくって、あんまりカルディ商品詳しくないんですね。で今回なんでオンラインで頼んだかっていうと、こちらじゃーん、ドライトマトが欲しくって、今回初めてカルディのネットショップでお買い物してみました。最近イタリアン料理のレシピを紹介されている YouTube を見るのにすごくハマってて、私和食以外ほぼ作れないんですけど、イタリア料理もちょっと挑戦してみたいなと思って、まず手始めにこのトマトのオイル漬けなのかな、これを使ってパスタとか作ってみたいなと思ってます。鶏白湯鍋つゆとのどぐろ寄せ鍋で、これは多分ランキングに確かかなり上位に入ってたんじゃないかな。それで気になったので買ってみました。これもパスタソース、私パスタソースも初めて買ったかなと思うんですけど、以前の動画で紹介したんですけど、この玄米パスタ、スーパー麺の玄米麺がめちゃくちゃ美味しくて、太麺と細麺が売ってて、これ太い方なんですけど、いわゆるパスタを想像するともちろん違うんですけど、これはこれで一つの麺として美味しいという感じで、しかも本当に腹持ちがいいんですよね。で噛み応えがあるので満足感もあって、オイル漬けのトマトとかパスタソースとか近所のスーパーに売ってて、ジェノベーゼといろいろパスタの作れるようになりたいなと思って、こういうものを探してます。おすすめあったらぜひ教えてほしいです。あとはもう本当にこれもランキングから見て買っただけなんですけど、杏仁豆腐のパック、レンチンでチャーシューができるみたいな、ちょっとこれも作ってみたいなと